今回の中西さんと話そうはステファングラッペについて伺っていきたいと思います。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。まあ、中西さんも大きな影響を受けたんじゃないかと思うジャズバイオリンの巨匠と言われたグラッペリですけども、中西さんが最初にグラッペリを知ったのはいつ頃だったんですか？僕意外と遅くて、僕もともとはあのクラシックじゃない方に行くきっかけがジャン・リュク・フォンティ、はい、プログレロック的な、なんか1曲が20分あるような、まあ、そういうすごいのを聴いてかっこいいなと思って、うん、エレキバイオリンを始めたんだよね。それでそのうちにそのアドリブ自由にやるためにはとかいろいろ考えてるうちに、ちょっとジャズバイオリンを勉強してみようかっていう感じでグラッペリ、そうだからグラッペリの存在はしてたんだけど、グラッペリあんまり聴いてなくて、結構後の方ですかね。ってことはジャン・リュク・ポンティの方が先知ってたみたいな。そう、ジャン・リュク・ポンティとか UK の、 あのバンドのバイオリンの人とかロックの方が先。あ、プログレとかロックとか。そうですね。なるほどなるほど、結構僕それは意外でしたな。あ、本当。そっかそっかそっか。じゃあその中でグラッペリを知って、うんうん、それが大体どれぐらいの時期ですかね。ちょっとね、もう覚えてないんだけど、でも知って聞いたけど、やっぱりプログレの方をずっと聞いてあんまり聞かなかったり、時々聞いたっていうぐらいでは、30代の後半ぐらいには存在してちょこちょこ聞いてたと思うんだけど。中西さんのもうちょっと前から知ってたかな。ファーストアルバム出した前、あとそうか、その前には知ってたから20代でも知ってたんで、ね、でもまだあんまりそんなグラッペリ、あんまりグラッペリではなくて、僕は昔から知ってたのがトゥット・シールマンス、はい、ハワイカのね、うん、その研究とかしたり、うんうん、あとサックスのフュージョンとかあのジャズの人は聞いたりしてたけど、はいはい、なんかグラッペリはなんかあんまり最初の頃はなんか、うんうんうん、研究してなくて、うん、じゃあそこからあの、まあ、グラッペリを知って、はい、あの例えばまあ日本でね共演したりとかっていうところまで行くんですけどどういう流れでそういうあのグラッペリとその近づいていく感じだったんですかね。そのグラッペリをだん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 グラッペリのそのあの弾き方っていうのがなんか結構魅力を感じて、割と昔はゴリゴリの音が好きだったから、うんうん、グラッペリみたいな弾き方だとちょっと軟弱じゃないのみたいな感じもあって、うん、なんかこうあれだったんだけど、だんだんその魅力にハマってってすごい聴くようになって、うん、かなりもう聴くようになって、うん、であのグラッペリが来るって聞いた時に、うん、何回目ぐらいかな、自分のアルバムとか自分のデモテープみたいなものをカセットテープに入れて、はい、こう持ってったんだよね。あ、グラッペリの元に。あ、グラッペリのコンサートの時に楽屋に行ったの。ほうほうほう。それでその時に、まあ、グラッペリに会いたい人がいっぱいいるわけじゃんそういう時に僕なんかあのずっと待っててグラッペリも疲れて早く帰りたいだろうなとかって思ってそういう時だから僕会いに行くのすごい苦手なんだよ。だからアーティストとか友達が出てる時も遠くからこうやって帰っちゃうみたいな、あんまりこう待たせてこう並んでんのなんか気使っちゃうんで、でグラッペリの時も本人に渡したかったけど、うん、これを渡すべきじゃないなと思ってマネージャーに渡したの、うんうん、で、まあ、ちょっと不安はあったけど、うん、ちゃんと聞いてもらえるかどうか、うん、でも次に来た時に、うん、あ、マネージャーがすごいよく聞いてる、すっごいテープがいっぱい来るんだって、はあはあ、だけどそのグラッペリの元に聞いてくれというそう、うん、でもほとんどあんまり最初の方しか聞かないのに、うん、あなたのは全部何かを聞いてよって言われてものすごい嬉しくて、その言葉を聞く前にそのなんかまずマネージャーから電話がかかってくるんだけど、で最初はあのフランス語でこう喋ってて、うん、こう全然分かんなくて、うん、ラチが開かない、喋ってんだけど全然ダメで、それで、まあ、こっちは英語とか日本語とかで喋ってんだけどダメだよそれはね。でとりあえずなんか分かんないけど電話切れて、うん、でああダメだった、もうチャンス逃した、うんうんうん、と思ったら、うん、少し経ってからトランスレーターあの通訳する人、はい、とから電話かかってきて、うんうん、で今日コンサートもし空いてたら楽器持ってこないかって言われて、まあ可能性は薄いと思ったけどちょっとなんか予期してたんだよね俺はね。なるほど。で そ, う、うんうんうん、それで一生懸命なんかいろいろ練習とかして予期して、うん、まあまず勝ってこないだろうと思いながらも、そ、うん、れでまあでも渋谷の、オーチャードホールかな、オーチャード、はい、うん、行って、そしたら楽屋でちょっと待っててくれ、あとコンサートの来ないかというかあの今来れるかっていう、そうだね、ですぐ行ったんだわ、うん、でコンサートよりもだからずっと前で彼らのリハーサル終わったぐらいの時かな、ついて
これでこの部屋で待ってるくれって楽譜を渡されたのがタイガーラグ、これちょっと練習してってくれるとかして、でなんか5分ぐらい経ってからみんななんかゾロゾロ来て、うん、でやって、うん、まあもうすごいもう嬉しかったけどね、そう、あのでもその時思ったのはね、彼はものすごく音が小さくて、うん、アゾーラさん、マルセル・アゾーラさん、アコーディオン、アコーディオン、もう鍵盤の音がカタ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 が聞こえるぐらい静かにやってて、うん、あこの優しさのこの音はこういう感じでやってるのか、もう誰もしゃかりきになってないんでね、うんうん、その誰も戦いを挑んでなくて、うんうん、誰もがこうなんかこう心地よく弾いてる感じで、うん、そう、それでやったらあのじゃあ今日のショーに一緒にやろうっていうことになって、うん、そうやらせてもらったっていう。じゃあ当日に電話かかってきたってことですね。そう当日。おお、なるほど。前の年にテープは出しといて。なるほど。そう。だけどちょっと予期してたところがあった。どっかちょっと予期してたから、まあ練習してたからね。でもタイガーラグは出ると思わなかったんだけど、うんうん、そのタイガーラグの譜面って今でもあって、うんうん、持ってるけどね。そのグラペリの側の譜面という。そうだね。でまあ自分で分かりやすくアレンジしたのもあるけど、うん、彼の用意してきたのっていうのはその全部セカンドパートの譜面で。はい、すごいコードとか小さくて読みづらいから自分でまあ書き直したのがあるんだけど、でもまあ貴重な経験だったよね。なるほどね。でそう、あと印象的なのが彼が中西俊弘って言えない、そういう音がフランス語いないからうまく言えないんだけど、なんかいい相性はないのかって言われて、その頃僕100万人の殿様バンドっていうのなんか組んでて、自分のリーダーバンドやってたから、そのトノっていうあだ名があって、 CD にもトノって入ってるのもあるんだけど、じゃあトノどうですかって言ったら、じゃあトノ OK みたいな感じで、彼のその本番で紹介される時もトノとかって言ってましたけどでコンサートやってる時にもう弾いてる時にもうニコニコしてこうやってずっと見てるんで、なんかすごいなんか嬉しかったけどね。もうあれですかね、グラピルの晩年の頃ですかね。そうだね、その後ちょっと分かんないけど10年は来てない、数年来て、僕は2回一緒にやらせてもらったんだけど、はい、数年来て来なくなっちゃったからね。そう、もう車椅子だったもんね。ギターとベースとアコーディオンみたいな時ですかね。そうだね、ギターの人が目がこうくぼんででかい、なんだっけ、マルク・フォッセですかね。あ、そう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 、左利きのギタリストですね。あ、そうそうそう、うん、でベースの人が、うん、打ち上げ出たらそのなんか日本家屋で、うん、昔の日本の建物の中で、打ち上げやったんだけど、うん、その時に日本のそういう文化も好きなのかな、うん、たまたまかもしれないけど、その時にそのベースの人が自分がベースをやる、グラピーさんのベースやるきっかけは、うん、ベースが弱くてハンサムな人を探してるって言われて、で僕が選ばれたってなんか言ってたけど、ね、おなるほどこれはまたちょっと興味深い話ではありますけどね。そうそうそう、やっぱハンサム多いもんだってグラッペリのバンドは。そうだね。で、うん、僕の生徒がフランスでグラッペリのうちにお邪魔したことがあって、はい、その時に行ったらなんかお花に水をあげてる人とかもう全部男性で、すごい綺麗な素敵な人ばっかりだったって言ってたけど、芸術と文化の街ですからね。ね、やっぱりそういう綺麗なもの大好きなんでしょうね。そうだね、だって服とかもすごいグラッピーとかおしゃれでね、いつも花柄の ね、うん、シャツ着てる ね、 そ う、 ですよね。そうそうそう。じゃあまあその共演した時のその大人ちょっと小さいところであったりとか、競わないところであったりとか、うん、すごいやっぱりピースフルな。そうだね、うん、まあ、また全然違う、まあ、リレーロックウッドとか一緒にやった時は、うん、リレーロックウッドはまたちょっとスタンス違って、うん、ちょっと彼はいたずら好きな感じで、でテクニックをガーンと見せつけちゃう感じなんだけど、うん、それもすごい面白かったけど、うん、まあ共通して思ったのはやっぱり僕なんかその失敗しちゃいけないとか、うん、自分がこうこんだけ弾けるっていうことやっぱり見せたいとか思っちゃうんだけど、はい、そういう感じじゃなくて、うん、なんかこう余裕があって他のミュージシャンの音をすごい聞いてるし、うん、そういう印象を受けたかな。リリー・ロックウッドはトランペットも弾くんだけど、はい、ね、うん、本番で
なんかアンプのトランペットをねギターアンプの後ろに隠してるんですよ、うんうんうん、でアンプをこうなんか調節してる古いシーンだからこうだんだんステージでこうギターアンプのそばに行って今度裏側に行っちゃって、うん、トランペットをこう構えてこうやって見えないところでこうやって待ってる。それでちょっと画角からいなくなったけどまあいいか大丈夫ギランプの後ろでこうしゃがんで、はい、トロペット持ってニヤニヤしてて音楽始まってソロのとこになると急にスポッとこう出たトランペット吹くとか、うんうんうん、なんか変なこと考えるよねでもすごいなんか見に行ってもやっぱりそのショーマンシップもあって、うん、だけどやっぱりまあもちろんテクニックも素晴らしいしだけどなんか人を裏切るとかね、そういうところのその遊び心がある感じですよね。そうだね。うん。まあ、けどなんか音楽的にはやっぱりグラッペリと、まあ、ディディアもね、あのトリビュートアルバムグラッペリを ね出してますけど、やっぱりそういう精神というか、うん、なんかすごく通ずるところはやっぱり多いですよね。うん、そうだね。あのクリスチャンハーズなんかもうものすごい優しいなんていうの、うん、仲間。すごいこういい感じで音楽やってるけどね、うん、あの一人でもねよくやってるけど、うんうん、なんか半分眠ってるんじゃないかぐらいもう緊張感のない顔でさ彼も彼の時もあのホテルで散々セッションしたけど、うん、もう僕は椅子に座ってやってて彼はもうだんだんこうベッドにこうあの壁にベッドに乗って壁にこうで足をこんなやってこうやって弾いててすごい楽しかった、うん、クリスの話はねあのクリスからも聞いてますけど、うん、あのそれこそさっき中西さんがおっしゃったその競わないっていうところを中西さんと共演してクリスが同じことを感じてたらしいです。本当？あ、嬉しい。それはすごくやっぱり印象に残ってるっていう話を結構あの何年も経ってからも聞くので。そうなんだ。やっぱりそういうところってやっぱりその本当にミュージシャンオブミュージシャンっていうか、うん、やっぱすごいあのそういう姿勢ってもう音で出るんですよね。うんうん、自分の世界に入っちゃうと面白くないし、うん、まあ、競うとしてもなんかあ前そう来たなよし俺どうどう、うん、みたいな、うん、そういうだったらね結構楽しくいけるからね、うんうん、あんまり必死こいちゃうとね。そうですね、うん。まあ、今回はですねステファン・グラッペリの思い出について中西さんにお伺いしました。非常にあの貴重な機会でいただきましたけれどもたくさん あの名プレイヤーと共演されてますので、おいおいまた、いろんなプレイヤーに絞ってですねお話を伺いたいと思っております。